はい、皆様こんにちは、竹千代です。今日表状態もしていきたいと思います。今日はですね、何をしようかなっていうことなんですけれども、チェキをね、この間撮った写真なんですけれども、こちらをねチェキにしたので、それを貼りながらペタペタねしていこうかなと思っております。チェキなんですけど、私はですね、チェキのこのエボ、新しい機種ですね、こちらを使っております。で、これ、もともと何でいうの？このケースとかね、こういうのは、ケースはついてきてないんですけれども、まあ、ケースとかだったらアマゾンとかでね、安く買えるし、あともう本当こういうチェキのね、ケースってどれもそうなんですけど、どのね、機種でもそうなんですけれども、ケースピンキリ本当にあるので、まあ自分がね、お好きなものを選んでください。これはちなみにね、まだもう1000何本ぐらいしかしなかったね、あの安いプラスチックのやつなんで、いつ割れてもいいような感じですね。それにこちらのね、紐をつけてやっております。この紐もこれに、このケースについてきたやつじゃないのかな。で、このね、チェキのエボ何がいいかっていうと、今までのね、歴代のチェキって撮ることはできても、その現像だけスマホからさ、Bluetooth とかでこう何現像するときって、スマホでチェキっていうやつがあって、また別個だったんですよ。ただこの子は普通にチェキ本体で、写真も普通にもうもちろん撮れるし、まあフィルターとかね、いろんな使っていろんな撮れるのと、プラスでスマホでチェキのね役割もね、この中に入っていて、なんでスマートフォンから、まあアプリね、ダウンロードし、チェキのアプリをダウンロードして、Bluetooth を通して、こっちに画像を送ることによって、普通にね、スマホで撮った写真をこうやってチェキプリントすることができるっていうのがね、ほんと最大の醍醐味です。で、この子自体は、チェキ、結構ね、もう画質がね、バリバリいいようなチェキなんで、まあ、あえて、昔風のちょっとボケボケの写真を撮りたいのであれば、ボケボケのチェキ風の写真を撮りたいのであれば、それフィルターでちょっと加工してやっていただくっていう形の方がいいと思うんですけれども、ただ、やっぱチェキってね、撮り方ね、結構難しいんですよ。あんまりなかなかね、うまくいかない。フィルターとかいろいろ組み合わせたりとかすると、100種類、100通りだっけな、そういうなんかパターンがあるっていうね、ことが文言が書いてあったと思うんですけれども、なかなか最初から自分の思い通りのね、写真っていうのはなかなか撮れません。てか、そこは醍醐味です。なんで、最初からね、うまい具合に、ね、撮れる人はね、絶対いないと思うので、普通に、うまい具合に撮りたかったら、やっぱり光量があるところ、それこそ外とかね、そういう方がいいと思います。外の、もう太陽の光がこう降り注いでるようなところとかだと、めちゃくちゃ綺麗に撮れるんですけど、こと部屋の中とかだとね、この何、電気だけの、この照明とかだけだと、やっぱりそれなりに調整しないと、明るさの度合いとかもすごい難しいし、なんかまあ、チェキで調べていただくと、まあ、タグの検索とかね、いろいろあるんだけれども、その人によってこういう撮り方がいいですよっていうのは、そういうタグで、ね、検索していただければいくらでも出てくるし、普通にホームページ上とか、あとブログとかね、そういうなんか SNS とかで、そういうチェキのうまい撮り方、こうやって撮ってますみたいなね、撮り方を発信していらっしゃる方ってたくさんいるので、なんせね、もう、ファンが多いんだよね、チェキって。なので、皆さんも手にしてね、最初に撮ってみて、あれなんか思ったように写真撮れねえなってなっても心配しないで、それはみんな同じです。みんな同じだからね。そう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 。なんで、あえて、なんか、なんだろうな、うまく撮ろうとかそういう風に思わずに、これはこれでチェキを楽しんだ方がいいと思います。で、この子は、デジタル系のチェキなので、チェキってね、前のね、動画を見てほしいんですけど、チェキの動画を見てほしいんですけれども、もう何ヶ月も前か。アナログのチェキとデジタルのチェキってあるのね。で、アナログのチェキはもう撮ったらすぐビーって出てきちゃうやつ。このフィルムがビーって出てきちゃうやつで、デジタルのチェキってのは、この中にSD カード、マイクロ SD だっけ ?SD だっけ?どっちか忘れちゃったけど、とりあえずそのカードを入れることによって、このね、本体の中に写真をこういくつかね、撮っておくことができる。データをね、残しておいて、撮っておけることができるんですね。なんで、このデジタルのチェキの場合は、撮ったらすぐ印刷じゃなくて、撮って自分が本当に気に入ったものだけを印刷することができるので、前のね、アナログのチェキとか使ってて、もう失敗したのに現像しちゃったみたいなね、そういう失敗がね、めちゃくちゃあった人とかはね、こういうデジタルのチェキの方が良いです。まあ、詳しくは、ずーっと前に撮ったチェキのね、動画を発掘してね、それを見てみてください。その時はね、3機種ぐらい比べたのかな。私もうチェキめちゃくちゃ持ってるのよ。すげー持ってるんですよ。なんで、
何そのね動画をねぜひぜひ見てほしいんですけれども、まあこうやってね毎日動画アップしてるからなかなかねその動画にたどり着かないかもしれないんですけど、とりあえずアップはしてるのでそれをねご覧ください。で、私はねいつもチェキをどうやって使ってるかっていうと、ぶっちゃけねこのチェキの本体をさ持っていくってなかなか重いんですよ。首に下げたりとか、このショルダー型にしてね、こうやって肩にね、かけたりとかっていう風に全然できるんですけれども、普段ね、カメラ持ち歩いてる人ね、普段カメラを肩掛けでこう持ち歩いてたりとか、荷物の中にカメラを絶対しない入れてるとかね、一眼レフとか、そういうの入れてる人とかであれば、こんぐらいのなんかチェキの重さって全然気にならないと思うんだけれども、私自身はその、カメラを持っていくっていうね、もはや習慣がないので、なんで、普段は持っていかないです。どうしてるかっていうと、私はスマホで撮ったやつを、そのままね、このチェキを通して、こう印刷するっていうね、方法をとっております。で、そうすると、スマホでね、スマホで撮ったやつをチェキに通すことによって、若干そのチェキのね、ボケた感じが出るんですよ。なんで、こっちの方が私は好きなんですよね。そのままチェキで撮っても面白いかもしれないけれども、普通に、スマホでめちゃくちゃ画素数いいやつで撮ってからのチェキを通していい感じのアナログ系の写真にするっていうのがすごい好きなんで、私は大体そういう遊び方をしてますね。まあ、手帳とかも、これ印刷っていうかそのさ、Bluetooth でね、飛ばして、印刷っていうのはもちろんやるんですけれども、ただやっぱり文字とかになるともう大体が潰れるので、なんで文字とかだったらこういう風景とかね、それ自分が好きなものとかなんか外観の中、なんか写真とか風景含めて建物の写真とか、そういうものの、あと人物ね。人物はね、撮るとめちゃくちゃいい感じになるので、ぜひ、それはね、めっちゃおすすめ。やっぱ人物はほんと一番おすすめかもしれないね。いい感じになるんでね。すごいおすすめです。なんで、ぜひぜひ皆さんもね、やってみてください。まあ、エボがね、今ね、いろんななんか要因でね、その部品が遅れてるのか何なのか知んないけど、あんまり手に入らない状態らしいんですけれども、売ってるところにはね、売ってるので、ぜひ見てみてください。ということで、じゃあやっていきましょうかね。やっていきましょう。そう、赤服をいただいて、赤服の中に入ってた紙をね、6穴パンチして挟んでみました。システム手帳の醍醐味はね、紙物だったら、6穴パンチさえあれば何でも挟めるんでね。6穴パンチって前もちょっと紹介したと思うんですけれども、こういう風な感じのものになっていて、ここがね、こうやって動くんですよ。ここが可動式になっていて、これなんで動くのっていうことなんですけれども、これは動くことによって各システム手帳のリフィルの穴のサイズ、リフィルの穴の位置に自分で設定することができるんですね。例えばこの一番小さいやつだとミニ6でしょ。で、一段階開けてっていうと、これね、どのサイズ？よいしょ。サイズがね、ミニ6、38mm、バイブル英語ってあるんですね。ただ38mm っていうのは、使いません。ほぼほぼ使いません。特殊なサイズなので、海外でなんか 38mm とかあるし、昔のね、韓国のデンスっていうさ、雑貨のね、ブランドの前の手帳ね、ずっと前に発売した第1弾のシステム手帳はこの 38mm っていう、リフィルのサイズを作ってたんですけれども、今はもうバイブルサイズになってるのかな。まあ、そんぐらいでしか使ったことないですね。もうほんと、国内の手帳を使う限り 38mm は全然使わないので、大事なのはこのミニ6とバイブルと英語ですね。で、それをこうやって動かすことによってね、この穴の位置を動かすことによって、自分で好きなリフィルサイズのこの穴のピッチで、ね、感覚で、穴を開けることができる代物になっております。これもまあ1500円あればね、全然買えるものです。私は昔からオープン工業のこの6穴パンチが好きなので、このオープン工業のものを使っております。今はね、プラスとかからも出てるし、他のいろんなメーカーね、出てると思います。ただ、私がね、このオープン工業を推してるのは、他のメーカーどうなんだろうね。ここにちゃんとガイド線がついてるんですよ。たまにさ、なんか6穴パンチやってて、真ん中とかどうやって決めてるんですかってなんか聞かれるんですけど、私多分ね、これがあるから平気なんか、これ真ん中がついてるんですよ、もうね。なんか汚れたんだけど。この真ん中に線があって、ここが、バイブルか。バイブルミニ 6? と、あとバイブル英語っていうような感じで、ここにガイド線がついてるんで、そこにね、合わせればね、全然なんか大体の位置でパンチできるので、これが楽なんですけど、他のやつってどんなのついてないのかな、わかんない。他のやつね、皆さんぜひぜひ教えてください。このガイドラインついてるのか。私はこれオープン工業のやつ2台目で、1台目はね、
穴開けパンチに絶対やっちゃいけないことなんですけど、落としたんですよ。落下させたんですよ。そうするとね、穴開けパンチって一回ね、歯がね、ずれると、もうなかなか容易に元に戻らないんですよ。で、この六穴パンチもそうだけど、私、角丸ね、角丸するパンチ、角丸パンチもね、一回落としてね、壊してるんですよ。なんで、皆さんも、穴開けパンチね、使ったらすぐどっかにしまうか、テーブルのね、奥底にやっときましょう。絶対落ちないところにね、落ちてほんと変なところ当たっちゃうと、歯が折りなくなっちゃうのね。なんで、他の、この5つの歯は使えるのに、ここだけが合わないとかね。そうなっちゃうと、ちょっともったいないことになっちゃうので、なんで、皆さんも取り扱いには注意しましょうと。だこれはね、システム手帳に慣れてきたら、こういうのがあると大変便利です。これがあることによって、例えばなんかチケットとかフライヤーとか、なんかそういうものとかね、あと自分の好きな紙物、いろいろありますけれども、それをね、普通に、パッて挟むことができるようになるので、ぜひぜひね、六穴パンチって、そんな高い買い物じゃないでしょ、千何本で買えるんだから。なんで、ぜひぜひ買ってみてくださいと。あとこういうね、買ったものとかもさ、そのパッケージがさ、可愛い時とかさ、あとこういうの買ったよみたいな、自分で残しておきたいものとかもあるじゃないですか。そういうのは進んでね、こうして切り抜いております。あとはレシートとかね、レシートやったよね、前に。レシート、ちょっと待って、いつやったんだ？そんなに前だったか？もはやさ、毎日さ、あまりにも書きすぎてさ、あっという間になんかページが過ぎていっちゃうのよね。あ、そうそう、こういうね。これ、丸善の書店の、丸の内の丸善中の、書店中のカフェですね。あとは、あれ、確かなんか、あれねえの。丸源どこ行った？あ、あった。これね、ラーメンね。私、丸源のラーメンがめちゃくちゃ好きなんでね。レシートが財布の中に入ってたんで、これいいやと思ってそれを切ってね、ここに貼りました。そういう遊びもできます。あと、お菓子の中とかさ、結構さ、その、お菓子の説明とか、あとその会社、お菓子作ってる会社の遠隔とかさ、そういうのが入ってたりするじゃないですか。そういうのも、こうやって穴パンチして閉じておくっていうことがね、すごいできるので、閉じ手帳だとさ、やっぱなんかどっかをさ、のり付けしたりとか、テープで留めたりとかさ、しなきゃいけない、なかったりとか、じゃなかったらなんかポケットを最初に貼り付けてね、封筒みたいなポッケを貼り付けて、その中にこれを入れとくとかね、そういう方法を取ると思うんですけれども、システム手帳だとこうやってね、直にね、穴開けていいものをこうやって穴開けて、裏表こうやって見れるようになるのでね、大変便利でございます。で、穴開けるのが嫌な人は、アシスタントホールって言って、これね、アシュフォードからも出てるし、あと、アシュフォードしか出してない？アシスタントホールって。ちょっとこういうね、ものがあって、これ何かっていうと、中身をね、こう開けますと、中身を開けると、ここが接着面になってる、こういうシールがついてるんですよ。これちょっと見づらいけれども、こうやって6穴がね、開いてるものになっていて、これを、なんか例えば、じゃあ今やっちゃうか。また買えばいいしね。例えば、これをさ、手帳の中に挟みたいとするじゃん。これ、まあ、チケットでも紙でも何でもいいんだけれども、これを挟みたいよってなったら、これを、そのまま、この、粘着のね、ペタペタしてる面を、ここに合わせて貼ります。よいしょ。よいしょ。まあ、大体まっすぐになるように貼って、えい。ちょっと曲がったか。こうすることによって、これをね、リフィル化することができるんですよ。さっきまで、これ単体で持ち歩くとしかできなかったものが、このアシスタントホールを使うことによって、この穴ができたんでね、こうやって普通にシステム手帳の中にね、こうやって挟めるようになるので、もし穴を開けたくないものとかあったら、こういうのをアシスタントホールっていうアイテムがあるので、それを使ってみてもいいんじゃないのかなと思います。で、アシスタントホールは、まあ別にね、買ってもいいし、自作しようと思えば自作もできます。まあ、そういった場合は、なんかラミネーターとかさ、
あると便利なんですけど、ラミネーターとか、あと、下敷きとかね、クリアケースとか、クリアケースとかさ、あるじゃん。ふにゃふにゃのやつ。あれとかを加工してもいいし、ただ一番簡単なのはやっぱラミネーターかな。ラミネーターで一回なんかそう、ラミネートシートビーってなんか機械に通して、そうするとカタカタのさ、こういう板になるじゃん。それを、バイブルサイズのこの大きさにこうやって線切って、まあ、こう、うん、切るときも、ハサミよりかは、ペーパーカッターの方がいいんですけどね、こうやってこの丸型のさ、円盤のさ、カッターが入ってるやつをスーってやれば、こう切れるやつね。そういうやつも売ってるので、それを使うと、こう切るじゃん。切って、あ、切っててか、その前にあれか、穴パンして、切って、両面テープ細いやつを貼って、アシスタントホール作ることもできるので、もしね、お金をかけたくないっていう人は自作してもいいんですけど、ただ、まあ、ラミネーターとかね、そのペーパーカッターとか、いろんななんか道具をね、買おうってなると、そっちの方がね、コストはかかるので、まあ、買っちゃった方がね、安上がりだと思います。これただね、昔の値段かな、300円。どうなんだろう。ちょっと今300円かどうかわからないですね。これ結構昔のやつだから、ちょっと今、どのぐらいになってるかわかんないんですけれども、とりあえず、アシュフォードからそういうね、こういう紙アイテムが出てるので、もし、そのものにね、例えばブロマイドとかさ、そういうあるじゃん、推しキャラが書いてあるってやつとか、そういうの穴開けたくないよーっていう人は、こういうアシスタントホールを使ってもいいんじゃないのかなと思います。ということでやっていきましょう、もうね。喋ってただけで20分ぐらい経っちゃうからね。これを貼って、まずこれを貼って、あ、これもね、スマホで撮ったやつですね。もう天気のいい日ね、私のこの愛車なんですけど、K3 っていうダホンのね、アメリカのメーカーのダホンの K3 っていう折りたたみの自転車なんですけれども、もうこの子が可愛いのよ、本当に。最高です、マジで。あ、ここにこうやってやるか。ここにこうやってやろうかな。よし。上の方がいいかな。どっちにしようかな。どっちでもいいや。上でやったら、あ、熊に隠れ、まあ、どっちにしろ隠れんのか。とりあえず貼りましょうかね。貼って、どこまでがいらないんだ。ちょっと折って、本当はね、裏にさ、なんか何も書いたり貼ったりしなければ、私も普通にこうやってね、ペーって折り曲げて、中にしまっちゃうんですけれども、絶妙になんかここにね、熊のシールとか、あとここにね、なんか予定書いてあったりとかするんで、ちょっと今回はちゃんと切りたいと思います。よいしょ。切って。虫の声聞こえるかな？今夜なんすよ。そう、冒頭でもお話ししたと思うんですけれども、なんか今日3本撮りをしていて、話したっけ？ 3 本撮りしてるって。そうそう、最初にね、朝に、ああ、これ、やべえな。最初に貼っちゃったかな。朝にね、フランクリンプランナーの動画を撮って、昼に開封動画を撮って、で、今、こうしてね、ちょっとペタンコ動画をね、撮っております。中にしまえるかな？しまえた。よし、オッケー。なんか若干じゃないほど曲がってるけれど、まあ、いっか。まあ、あるあるですね、こんなのはね。若干じゃないぐらい曲がってるけど、まあ、いいやっていうことで、これ貼ればさ、曲がってるの気になんないでしょ。曲がってるところに、これを貼って。よし。OK。いい。で、今日はね、ちょっとペタンコするだけで、まだ、なんか文字書くとかね。文字だって。文字書くとかはね、ちょっと後にしたいなと思います。これも貼っちゃっていいか。もしかって言ってもね、最近はなんか付箋とかにね、いろいろ書いたりとかするので、直接あんまりこのリフィルに文字を書くっていうことはないんですけど、あ、ごめん、今頭当たっちゃってまったぜ。すまんの。いやー、ほんとなんか涼しくなってくれるといいね、ほんとにね。私はもういいです、暑さ。今さ、ようやくさ、なんか、朝晩はね、涼しくはなってきてるんですけれども、やっぱ日中ね、少しでもちょっと太陽が出るとね、ありがたいのよ。太陽が出ることはとってもありがたいんだけれども、いかんせん暑いのよ。めちゃくちゃ暑いのよ。びっくりするぐらい暑いのよ。だからこっちもさ、湿気がなければさ、大したことないと思うんだけどさ、皆さんなんかコメントでさ、こっち、うちのところめっちゃ涼しいですとかさ、コメントめっちゃいただくんですけれども、依然として関東クソ暑いです。ここだけなのかな？どうなんだろう？東京の皆さんどうですか？そんなに涼しいかい？
まあ、東京とかだとどうなんだろうな。ただあれだよね、夏とかってさ、何が難しいかっていうとさ、なんていうの、あの屋内と屋外のさ、気温差すごいじゃん。それでね、よくね、肩を痛めちゃうんですよね。肩こりになっちゃうんですよね。もうその室内はガンガンにその冷房が効いててっていうか、もう効きすぎてて、寒いぐらいになってて、で、外出ると、もううだるような暑さみたいなね。そういうさ、もうお店出たり入ったりとかしてると、結局なんかその気温差でね、温度差でやられるっていうことがね、夏は多々あるので、ただまあ今年はさ、まあありがたいことにというか、今年は近年稀に見るアクティブな年なんで、アクティブな年って、なぜかっていうと、チャリ乗ってるからですね。いつもだったらさ、夏なんかマジ何もやらないのね。家の中でゴロゴロしてるとか、休みの日とか特に、あんまりなんか外に出ようとか全然思わないんですけれども、もう本当にね、なんかドハマりするとね、ほんと趣味人パワーがね、爆発してしまって、私の場合はもう晴れてたらチャリ乗ってるので、今年だから夏バテもしなかったかな。いつもだとね、夏にさ、もう食欲信じられないぐらい落ちるのよ。信じられないぐらい落ちて、若干痩せ気味になるんですけど、今年はね、体重は増えたままだった。増えたままっていうか、ベストをキープしたままでしたね。よく食って、よく運動してっていう、一番いい感じのね、過ごし方をしたので、なんで私としてはね、めちゃくちゃ成功した夏でしたね。いつも本当にね、皆さんもなんか夏バテしちゃう人ってたくさんいると思うんですけど、やっぱさ、仕事から帰ってきて、もう暑い中こう帰ってくるじゃんよ。もうそうするとね、もう食べ物を見るのもなんかしんどいみたいなさ、そうめん一口食って、なんかもういいやってなっちゃうような、そう、わかる？なんかそういうのって。そう、だから、そういうのが例年ね、続いていたので、夏ってさ、やっぱり苦手意識がすっごいあったんですけれども、運動ってすごいね。めちゃくちゃ変わるよ。なんかもともとさ、代謝はいい方なんだけれども、さらに良くなりましたね。やっぱ運動はね、嘘つかねえよな、やっぱりな。どうすか皆さん、運動しました？まあ、夏にね、外で運動するって結構きついと思うんだけれども、でもそれ考えるとさ、子供ってすごいよね。子供っていうか、なんか部活動やってる子たち。あれ、ほんとすごいね。私もなんか夏、私はですね、中学、は、部活強制参加で、しかもね、スポーツ部しかないっていう、スポーツのね、文化系の、部活がないっていう、田舎スパルタ学校だったんで、言うて普通のね、公立なんだけれども、田舎ってね、そういうのね、あるのよ。文化部がないっていうのはね、これはね、多分田舎あるあるなんじゃないのかな。どうなんだ、田舎の皆さんどうですか？うちはね、文化部なんかね、全然なくって、だから運動が得意だろうが不得意だろうが、強制的にスポーツやらせるみたいな感じだったんですよ。なんで、私は、その頃ね、テニプリとかもすごい流行ってたこともあって、テニス部だったんですけれども、やっぱ夏はね、なんかチャリ越えて山一つ二つ越えて、そこも中学校まで漕いで、それで行き帰りやってたんで、それ考えるとすっごいよね。今だったらさ、全然考えられないよね。で、山越えるっつってもさ、昔のさ、なんかチャリだから、その時何よ、マウンテンバイクに乗ってたのかな？乗ってたのはいいけど、でもそれにしても、この間ね、その山をね、久しぶりに登ったんですよ、チャリで。チャリで登ったんだけれども、すっごい高低差あるのよ。で、急な坂道があったと思ったら、緩やかななんか、登り坂？もう永遠にこれ続くのっていうぐらいに緩やかな上り坂とかすごい多くて、よくこれをさ、なんかタイムトライアルとかしてね、なんか友達とさ、競ってさ、何分でここをさ、着くことができるかとかさ、そういうのなんかやってたんですけれども、よくそんなことできたなと思って。昔のなんかそんな軽さはなかったですね、もはやね。もう途中で降りたもん、自転車。あ、もうこれ無理やと思って。で、私のこの K3 っていうね、チャリンコは、折りたたみ自転車なんで、重量も 7.8 キロぐらいしかないんですよ。普通のなんかロードバイクってさ、だいたい8キロ以下じゃん。重量がね。8キロ以下なんで、やっぱそうやってね、重量が、もちろん、何軽いとさ、一漕ぎでだいぶ進むわけ。普通のママチャリって20キロ近くあるから、一漕ぎでもなんかノロノロっとしたダッシュじゃん。走り出しがすごいなんかノロってグニーみたいな感じじゃんよ。ただこういうなんか軽量のやつとか、あとロードバイクとか、そういうのはもう、パッて、
うわってなんか一こぎしただけでスーって進むのよ。だからその、何、進み方も違うし、違うんだけれども、まあ、いかんせんな、この子はね、タイヤが14インチなんで、あんまりなんていうの、そこまで、なんか、やっぱ、ロードバイクほどの推進力が全然ないんだけれども、ただこの子は軽いおかげで、坂とかね、まあまあ登りやすいです。で、ギアも折りたたみには十分な3段ついてて、そのギア比がね、めちゃくちゃいいのよ。なんか絶妙なギア比で、私は全部フルで使うかな、いつもの道だとね。あ、フルでは使わないか。ただまあ、ここら辺を、まあちょくちょくこうやって走るときは、もう坂道とかね、いっぱいあるんで、まあそうするとまあ一番軽いギアから重たいギアまで全部、あのフルでね、活用できるっていう感じになってますね。ほんとね、なんかね、私はね、マジでね、趣味に生きる人間なので、ほんとね、本当に好きなことになるとね、もう止まらないよね。もうめちゃくちゃ止まらないっすね。こっちに貼っちゃおう。こっちに貼っちゃおう。趣味がない時がなかったんで、もちろんなんか、今までね、インドアなね、人間だったんで、あまりね、外に出ていろいろ活動するとか、例えばなんかどっかに行くとかさ、それこそなんかどっかカフェがあったとし、美味しそうなカフェとか行きたいなと思っても、いや別に、なんか自分で行かなくてもいいかみたいな、誘われた時にそこ行ければよくねぐらいのスタンスだったんですけれども、今はね、もうね、このチャリンコをね、手にしちゃってからね、私はもうフットワークが軽すぎになってしまって、バイクとはまた違う。てか、バイクって楽じゃん。今ね、自分のなんかこの力で行きたいのよ。あ、もうなんかド M の精神なのかもしれないですね。きつければきついほど達成感があるみたいなさ。だからこの間の山道をね、パーって走った時も、いつもだったらね、いつもなんかバイクで走るような道をね、行ったんですよ。バイクで走るような道を行って、だから、きついっていう思い出もなかったの。普通の、ただ単なる山道としか記憶がなくて、もちろんもう、バイクはエンジンでさ、ブーンって行くからさ、全然なんかその、きついとかもないし、まあ、ただね、その見通しの悪いカーブがあるから、そこだけ気をつけなきゃなぐらいに思ってたんですけれども、まあ、チャリで走ったらさ、永遠に坂終わんねえからさ、これ、バイクってどんだけ楽なんだと思って、もうぶったまげましたね。だんだんね、私なんか、まあ、最初車で行ったじゃん。車で、普通になんかいろんなところ行くの、楽しかった。で、次、バイクで行くの楽しかった。で、次ね、自転車に行って、自転車とか徒歩になって、だんだんなんかこうやってね、だんだんなんかその自力で行くことにね、何?これ進化っていうのかわかんないけれど、戻ってきてますね。うん、本当に戻ってきてる。多分ね、私だからね、今年のなんか秋冬とかもどっちかっていうとなんか、バイクに乗りたいよりもね、自転車に乗りたいのが本当大きすぎて、ちょっとね、輪行とかで、なんか連休でもし取れたら輪行でちょっと県外とかも走りたいなとかね、思っております。なんかそういうね、いろんなところに行って、いろんなところにね、手帳タイムしたいっていう願望があるので、もしね、なんかそういうね、計画、自分でできたら、まあ、やると思うけれども、そうした暁には、その行った先々でライブしつつ手帳タイムをしたいなと思ってるので、またね、皆様、そしたら、その現地でね、お付き合いくださると幸いです。ということで、今日はね、ちょっとシールペタペタしながら雑談をしてみましたということで、今日も見てください。ありがとうございました。ではまた明日ね、お会いしましょう。バイチャー。